ンの数は何ですか？これですか？これシングルじゃないですか。いきなりランディングで何をしてくれるんですか？はい、ナイス勢い。元気よく飛んでって49。はい。3からの航空じゃなかった。バック。やばい。の色で。やばい、ショートした。ライトサイド、セブンだろう。ナインネックでしょ。一発目間違いなくどでかいバックにパッ見せてくれた。さあこれ最後のトンホットパスはセブンのトンコークセブンバックにもう一枚いきます。はい、チーズ。